百州武道具店の動画。こんにちは、百州武道具店の動画でーす。やってますか。おー、今日はみんなに聞きたいです。みんなはなんで剣道やってんだい。みんないろんな理由があると思います。親に連れて行かれてるとか、学校で部活動も入ってるとかね、友達に連れて行かれて友達と一緒にやってるとか、いろんな理由があると思います。もしよかったら今みんなが剣道やってる理由をコメント欄で教えてくださいね。僕はなんで剣道やってるかっていうと、もうね、ズバリね、楽しいからやってるんですよ。剣道なんてね、もう楽しんだもの勝ちなんですよ。まあそんな話をしながら、じゃあ昔は子供の頃は剣道楽しんでやってたかって言われたら、そうでもないんだよね。そんなこと考えながら、昔はね、僕は剣道を覚えてる、今でも覚えてる、金曜日の7時半から見たいテレビがあったのよ。見たいテレビがあって、家にもビデオがなかったから、やっぱりね、どうしても行きたくなかったね。そんな中もう無理やり出て行かれて、でも行けば行けて楽しいんだよね。だけど行くまでがもうほんとめんどくさかった。そんなに強かったわけでもないしね。それで剣道がちょっと面白いなと思い出したのは、まあ中学か高校ぐらいですかね。まあ地区大会とかでちょっといい結果が出たり、あとはもうやっぱり先輩とかがね、いること、まあ先輩とかと一緒にこう、後輩ももちろんそうだけど、一緒に稽古やるっていうその雰囲気はちょっと楽しいなって思い出しました。でも、その楽しいって、今の剣道の楽しいとはちょっとだいぶ違うんだよね。結局その後、高3の時に剣道の3段に滑って、もう剣道なんかやめちゃえってもうみんなやめちゃったんだけど、それで結局13年間剣道のやってない期間、ブランクっていうのがありました。まあ今思えばそこやっとけばよかったかなーとかっていう気もしなくもないんだけど、そんなこと言ってる暇がないぐらい今の剣道やっぱりね面白いんですよ。正直我々のような一般の大人の剣道の愛好家っていうのは別に剣道行かなくてもいいんですよ。休みたかったら休んでもいいの。仕事もあるし家庭もあるし他の飲み会とかもあるし別に行かなくてもいいの。誰から強制されてるわけでもないの。だけど楽しいから行くんですよ。稽古に行くと僕と同じようにもう剣道大好きな人がやっぱ来てるわけ。今日も来てるの。その雰囲気が好きなので、だからみんな剣道楽しんでやってるわけ。剣道の世界なんて本当草の根運動で、先生方なんてみんなほとんどボランティアなんですよ。だけどそんなことね全然苦になんないの。自分の大好きな剣道をもうみんなやってほしい、伝えたい、教えることが楽しいんですよ。今日はなんでこんなちょっとお話系かなーっていうと、まぁ、ちょっと楽しいとは違うかもしれないんだけど、うち、まぁ、僕のところは、親子3代で稽古やってます。僕のお父さん、おじいちゃんね。おじいちゃんもやってて、僕、お父さんもやってて、僕の息子、子供、孫もやってるわけです。3代でやってるの。僕も父と稽古してるし、息子とも稽古してるわけ。おじいちゃんと孫も稽古してる。こんな素敵なことある？実際、うち、宇賀家の家庭内の秩序が保たれてるっていうのは、この剣道のところも大きいんですよ。だから未だに、おじいちゃんが一番強いんですよ。で、次、やっと僕でしょ。で、次、息子と。だから、息子も、普段はおじいちゃんにね、おい、小遣いくれよとかってなんか言ってるけど、剣道の時になると、もう全然違うから。やっぱり、先生だからね。で、まぁ、ここからなんだけど、先々週か、いつものように3人で夜稽古行こうって言って、いつもうちは車で行くんでね、車を取りに行って、道を渡ってたら、後ろからバイクが突っ込んできて、やっぱおじいちゃん跳ねちゃったんですよ。それで、もう、頭打ったとかじゃなかったんだけど、もう足の骨折と、まぁ、ちょっと、ね、十何針か縫うような怪我と、で、もうそのまま救急車乗って、入院になったんだけど、もうほんと死んだと思って、もうとても剣道どころじゃない。だからうちの息子も、まあ、小6なんだけど、まあ、その時ももちろんその場にいてね、もういろいろこう、動いてやってくれたんだけど、救急車がもう病院行って、一段落したら、もうほんと怖いのと不安からもう泣き出しちゃって、もうそのぐらいの感じでした。それでまあ3日ぐらい前に、ようやく病院から退院してきてね、これから、まあもちろん松葉杖ですよ。で、これから、苦しいリハビリが始まるわけ。でも、その父のそのリハビリの、もう目標っていうのが、やっぱりね、みんなでまた剣道をやりたいっていうことなんですよ。もうそれが励み。いや、やっぱり剣道いいわと思ってね、その時にやっぱり、なんで俺は剣道やってんだろうって思い直したんだよね。ここからまた別の話、今度はいい話なんだけど、ちょうど先週ね、僕の高校生の時の顧問の先生と、計算したら24年ぶりに稽古ができたんですよ。いや、これが一番最近では嬉しかったですね。当時はね、まあ、もちろんもう向こうは先生で、僕は高校生だったわけですよ。それで、でもこの24年間の間にね、もう僕ももちろん大人になったし、6段も取ったと。で、ちょっとは稽古になるかなと思ったんだけど、もうほんとね、ボコボコにされました。やっぱ先生すげえわって。やっぱ先生すげえわって。
もう年も2、え、いくつだ、42とかになってそんな思うことある？やっぱ剣道がすごいのよ。いや、大人になってね、剣道再開してから、まあ、当時は多分分からなかっただけだと思うんだけど、こういうね、素晴らしい先生方との出会いっていうのがね、剣道あるんですよ。もう同じ男としてね、この先生にはもう全く何をやっても叶わないなっていうようなすごい人たくさんいるんです。で、そういう先生方こそがね、剣道大好きなんですよ。すごい楽しんでやってらっしゃるんで、ほんと剣道楽しいなって思いますね。いや、そういうのを目の当たりにするとね、やっぱり人の悪口じゃないですけど、まあ、周りの人のね、剣道のことをあらこうだ言う人もいるんですよ。でもそういうのもうやめましょうよ。周りで聞いてるのも嫌になっちゃう。嫌な気分になっちゃうんで。人の悪口を言ってるあなたにそういう気持ちがなくても、周りで聞いてる人が嫌になる。じゃああなたはどんだけ剣道できるのって話になるんですよね。本当に偉い先生は、他人と悪口なんて言わないですよ。悪口は絶対言わない。僕も言われました。うがちゃんね、剣道には相手が悪いはないんだよって言われましたから。なるほどなって思いましたよ。人の剣道をああだこうだ言ってる暇あったら、もう稽古やりましょうよ、一緒に。今日は剣道楽しいからやってんだって話なんだけど、特に大人の人、しかめっ面してないですか？ここに、眉毛のところに、シワ入ってないですか？あれがわからない、これがわからない、あれができない、商談審査受からない、剣道楽しんでやってますか？この間ちょっと稽古会といいますか、ちょっと遠くでね、離れたところで、稽古会があって、もう超とんでもない強い先生いらっしゃるんですけど、稽古させてもらいまして、ありがとうございましたってこうお礼に行きました。じゃあ先生面外して、ニコって笑うんですよね。白い腹して、ニコって笑うんですよ。で、僕は、威張った先生があんま好きじゃないんで、こういうね、超強い、超すごい先生に、ニコってやられるとね、もう一発でね、やられちゃうんですよね。もうなんてかっこいいんだって。剣道やるときは強い。でも終わったら2個。それこそね、今やってる YouTube だってそうなんですよ。うが店長なんで YouTube やってんの？楽しいからやってんですよ。ほんとこれ。編集苦しいでしょ。時間かかるでしょ。コメントで落ち込むときもあります。だけど、楽しいんですよ。でもこれは本当にもう冗談抜き、お世辞抜きで、皆さんから書いてもらったコメントとか、それに相当励まされてます。それがもう嬉しいっていうか楽しいっていうかね。今日もね、いただきましたよ。STSAKYGRK さん、剣道をやってる小学4年生です。よく見ていて、いつも分かりやすいです。応援してます。もう、小学4年生ですよ。嬉しいじゃないですか。もうめちゃくちゃ嬉しい。特に覚えてるのが、この間も僕の YouTube 動画を見て、お休みしてた剣道を再開しましたっていうご連絡いただいて、もう本当に心底嬉しいです。僕も剣道お休みしてたから、本当気持ちわかるんです。こっから先、めちゃくちゃ面白いですよ。僕だって剣道13年間お休みしてて、再開したきっかけっていうのがあるんですよ。それはある、まあ一枚の、たまたま買った DVD なんですけどね。それは剣道の試合の DVD だったんですけど、その中で、地元の香川県の出身の先生がすごい活躍されたんですよ。で、それを見て、わ、こんなすごい先生いらっしゃるんだと思って、もう僕もね、剣道やりたくなっちゃったの。で、それで、その足で、昔通ってたね、道場にお願いしますって、またやりたいですって言ったわけ。きっかけなんてそんなもんなんですよ。もうそれでいいんですよ。でも今はその活躍された先生と一緒に、まあ他にも先生方いらっしゃいますけど、何人かでその香川県のある事業を一緒にやってますんで、もうほんとね、当時からしたらこんな日が来るなんてね、もう考えられなかったよ。もうほんと楽しいんですよ。でもこの楽しいっていう気持ちは、もう大事に大事にとこう守ってやんないと忘れちゃうんですよ。どっか行っちゃうんですよね。ほんとそれ、もう楽しんだもん勝ちってのは分かってんだけど、やっぱりね、その普段の稽古行かなきゃとかってなると、もうこれも難しいしってなると、こう顔がまたこうしかめっ面になってきて、なんか義務感が出てきてね、こうできなくなっちゃうんですよ。楽しめなくなっちゃうんですよ。いや、溜まってる仕事もあるし、体も痛いし、今日はめんどくさいなって思いながら、いやいや言ってると、もうもったいないです。もったいない。そういう時はいい波来ないです。とにかく楽しんで一緒に稽古やりましょう。でも楽しいっていうのと、楽っていうのは違うからね、楽しい中には厳しさがあることもあります。厳しい稽古をやってきて、その後上手になる、できなかったことができるようになる、これも楽しみなんだよね。これはこれで楽しみ。今日もご覧いただいてありがとうございました。もしよかったらなんで剣道やってるのかっていうコメント残してください。またいつかお会いできるよ。まだ当店の無料カタログを見たことがない人、防具を買う買わないなんて小さいことは関係ないです。ぜひご請求ください。新聞紙サイズのポスターみたいで見てるだけでも楽しいですよ。説明欄にリンク貼っておきます。